ソングバードプレゼンツ、出会いは奇跡。この番組は人をもっと笑顔に、ソングバードコーポレーションの提供でお送りいたします。はい、皆さん、今日は出会いは奇跡、今日の対談はですね、今ちょうど捨て猫シナモンのシリーズで各声優さんとお話をさせていただいてるんですけど、もうシナモンちゃんから始まって、まあいろんな方々に今出演させていただいてますけど、あと捨て猫シナモンの中でもう非常にキーマンと言いますか、もうほぼ主役に近いというレン君とシナモンの時にシロコちゃんっていう女の子がいるんですけど、そのシロコちゃんの役のナツメグちゃんになります。ありがとうございます。よろしくお願いします。お越しいただいて、すごく素敵な女性で女性ですね。一応女性をやらせていただいております。いえ、なんか今日すごく いい感じのところで、あれですね、今日天気いいですか、そちらは。すごいいい天気で、今公園からお届けしております。公園から、東京都内の公園ですね。都内の公園で日差し浴びながらです。はい、はい、しろこちゃん役のなつめぐちゃんなんですけど、はい、もう私と出会って、もう本当に出会い奇跡ですよね。本当ですね。何年になりましたっけ。もうでも4、5年ぐらい前ですよね。ね、はい。素敵なまた女性から紹介いただいて、うんうん、素敵な方が素敵な紹介されて、またもう本当素敵つながりで、いやもう見かけてしまう。ずっとね、連鎖して人がつながっていきます、ね。そうですね。なんかの番組でやった友達のワワのはなんとかみたいですね。確かにありましたね。お昼の看板です、ね。ありましたね。はい。夏ネグさんとはそうですよね。まあ紹介で出会って結構もう、はい、本当に長いですよね。長いですよね。なんかもうまさかこんな風にね、一つの作品に関わることになるとは全く最初は想像もしてなかったですね。僕もね、全然思ってませんでした。なんでこんなことをしてるんだろうと、なんでこんなことすることになるとは全然当時は思っていなくて。はい。ね、本当夏目ちゃんがあれでしたよね。ちょっと職人というか、まあ、はい、お仕事されてたので、まあ、そこでいろいろさせていただいて、ちょっと空間がありましたよね。そうですね、そうですね。なんですけど、なんかつながっているという、うん、本当人と人との出会いって面白いですね。ね、本当に全くね、本当にこういう恋のお仕事とかとは全く関係のないところで、はい、やっぱりこう知り合って今こうなってるの で、ね、はい、不思議だなと思います。うん、またね、僕が大好きなね、しろこちゃんで、まあしろこちゃんはまあある和からある和までいるんですけど、ある和和というか和まで、まあ、中身を話するとあれなんで、本当に大好きなしろこちゃんがひょこっとシナモンの後に入ってくるんですけど、はい、もうやんちゃで神経質で、なんかすごくキャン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 言うんですけど、可愛い女の子なんですけど、声が夏目ぐちゃんの、はい、もうしろこちゃんそのまんまでした。嬉しいです。本当にしろこちゃんそうなんですよ。本当その辺って人たくさんいるんですか。そのまあそのあたりって人います、周りに。そう、少し、はい、公園で。少しいます。なんかちょろっとしろこちゃんの何かちょこっと、シーフでも何でも。なんかありましたっけ。ありましたね。私が結構なんか意外と印象深いのが、しろこちゃんがちょっとこうはしゃぐシーン。はい。で、ね、ちょっとものすごく自分が楽しくなっちゃったところが、はい、あって、これでも大丈夫です。ネタバレ。いや、ちょろっとだけ、ちょろっとだけ。もうなんかもう、まあこう普段こう、実はこう子供と遊びながら同じようなテンションになるんですけど、これでもか、これでもか、これでもかみたいな。あ、すごい、すごい。あ、嬉しい、嬉しい。しろこちゃんが帰ってきた。帰ってきた。だんだんそう、うちの子たちもあれ、うん、なんかだんだんママしろこちゃんになってきてるよみたいな。あ、そうそう、夏目ちゃんお子様がね、いらっしゃるんですけど、そうなんですよ。
まあ何名かいらっしゃると思うんですけど男の子ですよね。そうです、男の子で、ね、一緒にこうね、知って猫しのものチャンネルも家で見てきたので、だんだんママが白子ちゃんになっていくみたいな。あのひょっとしてお子様も好きなんですか、知って猫しのもの。すごく楽しみに、あのそういう作品っていうところにも興味があるし、もうだんだん単純にこう、うん、この猫ちゃんたちはどうなっていくんだっていうのがやっぱりあの小学生とかはストーリーをしっかりこう把握して、うん、楽しんで一緒に見てましたね。いや、ありがとうございます。本当本当皆さん声優さんそうなんですけど、最後どうなるかっていうのをあらかじめ、うん、あの分かってない状態で、うん、この来週のね日曜、あ月曜日か、どんな輪になるのか、もう本当ドキドキされる方もいらっしゃるんですけど、あのナツネグちゃんは最初から捨て猫シナモンをご覧になっていただいて、この ストーリーですよね、うん、実はなんですけど、はい、どうでした？正直なんかこうなんとなく、まあ、捨て猫がいてとか保護猫がいてとかっていうのは、うん、まあ普段生活する中で皆さん知ってると思うんですけど、はい、私自身もそんなにこう詳しくなかったので、はい、あそうだったのとか、あそんな大変なことがあるんだなとか、すごく勉強にもなったっていうのが一つあります。うんうん、あなるほどね、シナモンが来ましたね。今勉強になったわけですね。シナモン、ひろこちゃんが来たよ。よいしょ、勉強になったわけですね。はい、すごくストーリーが楽しい。ちょっとなんか手前味噌みたいになるんですけど、そこにこうちょっとひろこちゃんの、うん、楽しいあのふざけた感じも入りながら、うん、でもストーリー自体はすごくこう真面目でメッセージ性が強いなっていうふうに思って見てました。ありがたいです。本当ね、新しいなって本当に思いますね。そうなんですよね。おいシナモン、あの対談が中断されるじゃないですか。ここに来ましたら、あのラジオだけ、いやあのラジオだけ聞いてらっしゃる方は何が起きたんだろうと思ってますけど、このズームで今対談してるんですけど、私の顔の前にシナモンが現れて、あのしろこちゃん来たのって早く合わせろって言ってるような感じ。おいご飯ですかね。あちょっとちょっとだけね、ちょっとしろこちゃんじゃなくてシナモンだった。何ですか、ね、猫ちゃんとか、まあ、動物は好きですか、夏目ちゃんは。大好きです。大好きですか、うん、そうなんですね。ちょっと触らないでね、なんか変なところ触って対談が中断したらね、あれなんで、時は金なりですよ、シナモン君。なんかこの捨て猫シナモンを通してなんか得たこととか、皆さんに何か言いたいこととかないですか。そうですね、まあ、さっきのこととちょっと重複しちゃうんですけど、はい、なんか例えばこの間もあのテレビだったり、まあ、今いろんな SNS で TikTok とか YouTube とかいろいろあると思うんですけど、結構自分がアンテナを張るとたくさんその保護猫ちゃんたち、まあ、保護犬ちゃんたちもそうですけど、うん、そういう情報っていうのが意外と発信されてるんだなっていうところに私も今回の作品を通して気づいたので、うん、その辺を情報収集をしながら、本当に身近にあの今どうしようっていう猫ちゃんたくさんいるんだなっていう、うんうん、でやっぱりその作品を楽しみながら、うん、そういったことが身近にあるってことを皆さんに知っていただいて、うん、なんか、ね、猫飼いたいなとか思った時に、うんうん、そういった保護猫ちゃんたちたくさんいるので、そういったことを皆さんたくさん増えたらいいなっていう。うん、ありがとうございます。なんか途中で音が少しだけ一瞬途切れましたけど、ごめんなさい、電波、東京の電波大丈夫ですか。大丈夫です、大丈夫です。あのところで夏目ぐちゃんは普段はどういったことをされてるんですか、はい、お母様をしながら何かやってらっしゃるんですか。そうですね、あと子供たちを4人、男の子がいるんですけど。おお、4人、すごい。そうなんです、4人の男の子を育てながら、でもこう子育てだけをするよりも結構お母さんって社会に出た方が子育てもうまく、うん、あのいくなっていうふうに私は思っていて、うんうん、なので仕事も始めて、ただどこかでこう勤めてっていうのはなかなか難しいですよね、スケジュールがちっちゃい子だから、うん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 、なので普段はライブ配信の仕事をメインにしていて。なるほど、ライブ配信をされてるんですね。へ、はい、楽しそうですね。
楽しいですね。あのもちろんその何かこう時間を算出するってさっきね時は金なりっていう話があったけど、うんうん、時間を算出するのはものすごく大変なので、はい、これ世のお母さんたちがもう納得だと思うんですけど、子育てしてるだけでも時間ってすごく限られているので、うん、ただその合間合間にライブ配信をしながら子育てを話すとか、うん、皆さんのコミュニケーションを情報を得たりしていくっていうのは、ね、すごくライフスタイルに合っているなと思います。うん、ライブ配信はね、あの私も興味があって、まあ、いつかやってみようかなとか、ひょっとしたらすぐやってみようかなとかいろいろ考えてはいるんですけど、本当これから時代がそうなりますもんね。そうですね、エディさん、私もそうなんですけど、ずっとライブ配信をしてきて、ライブ配信する方の今サポート側にちょっとお仕事を移して、うん、まあ、あのやっているんですけども、うん、のそういう今まで実績とか実力があったりした方がそうやってサポート側にたくさん今回られて、時代がちょっと一周したんですよね、ライブ配信。なので新規で入っていく方もすごく入りやすい時期にはなってるかなと思って。入りやすい時期ですね、はい、あ、なるほど。あのちょこっとライブ配信のお話していいですか、はい、あのなんかすごい興味があるんですけど、はい、ライブ配信は基本的に誰でもできるんですか？誰でもできます。アプリごとにもちろん審査基準というのがあるので、審査は受けていただく必要があるんですけれども、アプリがあるんですね、ライブ配信の。そうですね、ライブ配信アプリがいろいろあります。あ、なるほど、はい。なんか本当ライブ配信っていう言葉を聞いても何年もなるんですけど、はい、どういうものかなというのは考えてはいたんですけど、例えばそのサポート側に今やってらっしゃるということは、はい、これをあの募集とかもやってらっしゃるんですか、ライブ配信の？そうですね、募集をしてちょっと面接をさせていただいて。あ、なるほどですね、はい、そう、あ、そう、あ、じゃあちょっとあのせっかくなんでここにちょっと募集先をあの URL と QR を載せておきますので。はい、ありがとうございますお待ちしておりますそうですね、あのライブ配信するのに費用とかかからないんですよね？何もかからないです。登録もちろん無料ですし、あの審査にお金がかかるっていうこともないですし、で、なんかすごく準備して何かを始めるとかっていう必要も正直本当になくて、もう等身大で始めていただいて、そこからこうリスナーさんっていうんですけど、視聴者の方と一緒に自分の配信を作り上げていくっていう、うん、あのすごく応援してくれる方も、なんか、うん、あるじゃないですか、まだ人気がない時からこの人たち応援してたんだよって言いたかったりするじゃないですか、人って。あ、うん、そういった形でみんなで一緒にチャンネルを作り上げていくっていうイメージなので、すぐに始めることができます。もう何年になるんですか、やってナスヌルちゃんは？実はこういうライ、実はライバーって今言われる言葉、はい、YouTuber さんほどまだこう知名度がない言葉だと思うんですけど、うんうん、ライバーっていうものができてからは5年ぐらいですね。5年ぐらいなんですね。パソコンを使った配信っていうのが昔からニコニコのミュージックとかあったと思うんですけど、うん、そういった、ところを含めるともう17年ぐらい、配信はインターネット配信っていうものをしてます。なるほど。それで収入になると、まあ、自宅でもできるんですもんね。どこでもできますね。本当に海外、あの昔は海外の旅行先とかで配信したりとか、うんうん、いましたね。なるほど。捨て猫シナモンライブ配信で配信しようかな。ずっとシナモンくんチャンネルでずっとシナモンくんがいるみたいなのはすごくいいと思うですね。なんか本当にいろんなチャンネル作っても面白そうですね。あのテレビのチャンネルみたいにして。そうですね、で顔出しだけじゃなくて、そのバーチャルを使ったバーチャル VTuber ですね、うん、もあったりとか、うん、あの顔も出したくないという方も音声のみのアプリとかもあるので、結構多様性がすごくあるかなと。なるほどですね、はい、あ、いやー、シナモンくんチャンネル見たいですそうですね、捨て猫シナモンをちょろっと見せて、なんかね、やってみたいですね、うんうん、面白そうですね、はい、なんかやってみようかなおすすめのアプリがありますねそうなんですね、うん、なるほど。のあの動物の、はい、いるところをずっと流してるチャンネルって人気のところがあります。そういうのもあるんですね。あります、あります。なるほど。じゃあそれはあのまた追って直接お伺いしたいと思います、はい、はい、お願いしますあの捨て猫シナモンがあの1話からあのエピソード1が39話、まあ、なんですけど、まあ、この今の
田紬ちゃんとの対談はもう最終回39話終わった後に配信されるんですけど、はい、実はまだ今日のこの対談日は最終回のちょっと前の段階なんですけど、あのどうですか、最終回とかなんかエピソード2とかなんかワクワク感とかありますよ、ワクワク感よりでも正直ちょっと寂しさが長かったですもんね。そうなんですよ、もうこれでこの回は終わってしまう、もう本当にだから大好きなドラマが今ちょうどね、うん、ドラマがワンクール終わって最終回の時期だと思うんですけどもうそれと同じですよね、もうこの先私は何を見たらいいみたいな。だってドラマは3ヶ月ですもんね大体。そうですね、で捨て猫シダも去年の7月からだったんで7、8、9、10、11、12、1、2、3ちょうど9ヶ月なんで3クールいやそれ確かに寂しいですね。寂しいです、うん、あの音楽 もうほとんど毎回同じような音楽を使ってきて、まあ、プロのピアニストに、弾いていただいて、まあ、僕が作曲してたんですけど、はい、音楽はどうでした。音楽はなんかこういい言葉がちょっと上から目線みたいな言い方だけど、本当にちょうどいいちょうどいいちょうどいい邪魔しないですよね、邪魔しないし、うん、ちゃんと存在感もあったので作品の中ですごくちょうどいいって思ってました。いやありがたい言葉です本当に。やっぱねチャンネルとかだとやっぱそこのバランスってすごい大事なんだろうなっていうか仕事ながらに思うんですけど、うんうんうん、すごくちょうどいい感じでこう入ってきてもう作品を盛り上げてるなっていう印象がありました。ああ、なるほど。いや、ありがたいです。ありがとうございました。うん。先日、私朝方すごい早く起きるんですけど、はい、ちょっと布団の中で夏めぐちゃんのインスタグラムちょっと拝見させていただいたときに、はい、結構いろんなご経験をされてたんですよね今まで。あそこを見てください。ちょっとねびっくりしました。そうなんです。なんか意外と話すとなんでそれ載せないんですかっていうのがあって、うん、あれをちょっとバーッと撮ったんです、うん、特に私がびっくりしたのが四国で、はい、行ってらっしゃいましたよね四国で。四国そうですね野宿で一周してましたなんかすごい なんて言えばいいんだろう、なんかすごい方だなと思いました本当にびっくりした、ね、うん、私の周りにはね結構いるんですよそういう女性あそうなんですね。意外となんかその類語とも読むじゃないですか、うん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 、野宿ねみたいなあれ便利だよねみたいな、なんだ便利グッズの話とかする子は数名いるんですけど、やっぱり結構びっくりですよね。そうなんですね。そういういろんな体験されていらっしゃって、あと4名の、まあ、子供さんがいるんですけど、何かこういうことをさせたいなとか将来お子様に向けて何かあります。実際その子供を育てるって本当に、またこれ子供いらっしゃる方が特に男の子ママさんはすごい共感してくれるかな、うん、本当に子育てって全く思い通りにいかなくてっていうことの連続で、うん、本当に赤ちゃんの時はねこんな風に育ててとか、妊婦の時はこんなことさせてこんなことさせてとかいろいろ思うんですけど、うん、まあうちの子たちは本当に DNA かわからないですけど、うまくそのままうまいこといかなくてですね大変なんですけど、うん、やっぱりこう基本的なところですよね。何かにこうとらわれたりとか、うん、こうとらわれて言葉を使うとね、またちょっとこう四角の話になるんですけど、とら、うんうん、われたりせずに自分が生きる道っていうのを、うん、例えば捨て猫シダモちゃんっていう、こうやって作品ってできるんだ、うん、YouTube だったりだとか、うん、いろんなツール、仕事のツールってあるんですけど、自分の好きなことをどこかにそのつなげる生きる力みたいなのをつけてもらいたいなっていうのが一番ですかね、うん、あなるほど、生きる力ですね。何かそうですね、何かに私がなってほしいとかっていうことでは、うん、で本人がやりたいことをどうしていくかを実行していく力をつけてくれればいい。あすごいいいお母さんですね。そうなんですかね、日々自問自答です、もう大丈夫かなと夏のうちゃんに育ててもらえたな僕は無法地帯ですけどね我が家は本当に、すごいすごい、なかなかでも本当にうまくいかない、もう毎日反省ですね。いやいや母は強しってよく言いますけど、
4名、まあ4名、5名まだ多い方もいらっしゃるんですけど、うん、本当だけど4名の男の子なんかすごいなと思ってます。まだね小さくて皆さん一番下がまだ2歳で、うん、あといてね、兄弟多い方だと上がもう中学生なんですって、お家もあるんです、うちまだ一番上もまだ小学校2年生っていう状態なので、うん、すごく毎日騒がしく過ごしてますけどね。楽しそう。子供が大好きで、子供に関するお仕事をしてもいいでしょうね。そうですよね、うん、何かいろんなことやってた時に、子供が好きなので子供の、沖縄で子供が無人島に行くツアーのガイドとか、うん、遊園地とかの子供の遊具の担当のお姉さんとか、うん、そういうのはちょっと経験でやってきたんです。あ、なんかあれですね、基本的にアウトドアなんですかね。そうですね、ですよね。そうですね、もう家でじっとするよりは外に出てなんか遊びに行ったりなんかしたりで学習したりって、そういう感じですね。そうですね、休日はもう半日公園に子供とずっといたりとかします。お子様がね、あれですね、ちょっと大きくなってからはまた若干また寂しさも出てくるでしょうね、だんだんまた離れていく。そのための趣味を今から作っておかなきゃなって寂しいってなっちゃいますからね。結構さっきほら寂しいっておっしゃったんですけど、9ヶ月の声優が終わって、はい、どうで寂しがり屋の方なんですか。そうだと思います。やっぱ人がたくさんいるのが好きです。バランスがちょうどいい、一人の時間と、基本的にはたくさんこう人がいる中でこう仲間がいて何かをしていくっていうのはとても楽しいことだなっていうふうに思います。あ、なるほどなるほど。しろこちゃんはどうでしたか。しろこちゃんはですね、本当にやんちゃで、なんかすごく自由ですね。自由、本当に自由すぎて困ってましたけど、可愛かったです。なんかでもちょっと本当に他人とは思えないというか、しろこちゃんは、うん、ちょっとこう一人、私もさね、一人がすごい好きなところと、人とたくさんの人と過ごすのが好きな両極端な部分を持っていて、うん、みんなが回ってきたら、いやちょっとごめん今一人でいたいからみたいなところがあるので、しろこちゃんはすごく本当に他人とは思えないというか、わかるよしろこちゃんっていうところがたくさんありました。本当出会いは奇跡っていうけど、人間と人間だけじゃなくて、こういう人間と動物との出会いでしたね今回。いや本当にもうしろこちゃんがまるで兄弟か娘かわからないですけどのように、本当にまるで自分かのように、うん、関わって、もうどんどん後半はもうしろこちゃんをやらせていただいてるっていう感覚ではなくなってきてましたね。うん、今日も行くぞみたいなくらいの感じで後半はだって、いやありがとうございます。ありがとうございます。いえ、まあ、あとねちょっと1分、はい、あと1分になるんですけど、最後に捨て猫シナモンをまだご存じない方に、はい、捨て猫シナモンの良さとかなんかそのあたりを本当40秒くらいでお願いします。突然来ましたね。はい、そうですね、捨て猫シナモンここまでの、シナモン君が大丈夫です、ここまでね話したことと重複しちゃうんですけど、はい、やっぱりこうなかなかアンテナを張ってもアンテナを張れば、その捨て猫ちゃんの今現状というところ、うん、情報たくさん入ってきますので、まあ、このエンタメ要素の強い捨て猫シナモンのチャンネルを見た上で、うん、あ、こんなこともあるんだっていうのを知ることのきっかけになっていただけたら本当に嬉しいなと思います。楽しんでいただきながら、ね、ありがとうございました、ね、本当に知ってほしいなって思いました。素敵な出会いでした。こちらこそありがとうございます。また今度何か一緒に仕事しましょう。本当、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。はい、失礼します。空の中で君と会えた、それが奇跡。愛することを教えてくれた
二人で見た夜空に光一つ歩いて行こうよ手をつなぎ流れ星に誓うよ明日を信じどんな時もそばにいる嬉しい時笑顔の数が溢れるよね空にたくさん悲しい時涙の数を分け合ったね希望に変えて二人で聞く雨音雫一つ歩いて行こうよ手をつなぎ虹の空に誓うよ夢を抱き